は多分ほぼ確定ですね。11224なんでほぼ確定。2位からのスタートでは空きを抜けないので、なんとか TQ トップスタートを取らないと勝ち目は薄いですね。あと4回あるのでなんか考えます。ただ無理にタイヤを使ってしまうと決勝用のタイヤがなくなるので、予選を優先させるか決勝を優先させるかっていうところがあるので、海野君と相談して明日どのような作戦でいくか考えていきたいと思います。じゃあ目覚めがいいです。いい感じで走れると思います。まあこうなんか主催さんっぽいよ。確認してですね、決められた場所に貼るようにしてください。お願いします。まあ、朝一からちょっと寝坊したんですけど。あ、寝坊だったんですか。いや、寝坊じゃないですよ。余裕だと思う。いや、余裕ないです。全く余裕なんかないんですよ。カツカツでございます。順調に楽しんでます。まさみさん絶好調みたいですね。よろしくお願いします。調子いいですね。はい、レースは今日からね。ありがとうございます。おはようございます。真面目ですよ。カツカツですか。でもね、練習すぎてちょっと疲れちゃう。走りもね、疲れちゃう。おはようございます。ありがとうございます。楽しんでますね。楽しんでますね。はい、頑張ります。よろしくお願いします。レベルが高すぎて楽しんでます。一応楽しんでます。十分楽しんでます。おはようございます。今ちょっとかつってますよ。はい、若干かつってますよ。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。なんか久しぶりにまさみさんのラジコンが見れるのが、僕も近くで嬉しいです。はい、場所の話なんか映しないでしょうね。頼みますよ。寒い、今日寒いね。今日寒いね。もう練習できる。11時まで。練習。あとモーターのチェックもできるし、モーターつけたままでいいけど、ハンドだけ外してもらって。もう使える本数も決まってて、人に貸し出しもできる。自分で貼ってマーキングしてもらう。これ忘れると失格です。これです。43。はい、日本語で、はい、内側で、はい、穴の上に貼るんです。そう、穴の上で。でも貼っちゃえばもう出ます。自分のヒートは、最終12レースのゼッケン2番。
このメンツはすごいですね、うん、もうこのメンバーで決勝を争うようなメンバー選手ですね。秋尾くんもいるし、たくまくんもいるし、浅井さんもいるし、豪華メンバーで気が引き締まります。横もビットを借りて削る場所を確保。どっちからやる？削り担当。この忙しい時に。どうしよう。カード出してください。今のいっぱいだな。あの今回アキオくんとピットが真ん前なんで、これ初めていいよね。多分初めて。ね。いい緊張感もあり。なんかちょっとライバルっていう感じもしないっていうところもあり、不思議な感じです。どっちかが笑うか、どっちも泣くかなんで、その2つしかないので。そうですね。どっちも泣いてるかもしれないですね。どっちも笑ってるってことはないので。滑ったタイヤから車を直して滑らなくなってるかどうか。うわ、浮いた。全く別の車になった。ハイサイドした。これタイヤキープしようか。キープタイヤ。タイヤキープ。このタイヤ僕2個くれたじゃないですか。うん、このキープここに置いといたんですよ。多分持ってると思うよ。あ、もう1個の方？もう1個の方ここに置いといたんですよ。曲がるって書いてあったっけ？これだよね。3人。よろしくお願いします。昨日子供のあれで帰っちゃって、あ、帰っちゃったからもう帰りを作らなきゃ。佐々木君にもらって今あのインナーを、はい、ギリギリ作ってます。これから2時間練習できる。ただまあ開会式もあるからね。そうだね、12時、2時からだからマサさんも主催者でありながら一番練習に通ってテスト繰り返しましたよね。これで本当ダメだったら本当人生ったら悲しいなと思って。これマサさんのあのチャリティーのイベントの一環で。そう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 。されるチャリティーです。はい、お願いします。よろしくお願いします。明日あの東海テレビが。はい、チャリティーに、チャリティー募金を取りに来てる。あと夕方から夕方のニュースで。公演があるのでそれの映像も撮りきます。はい、社会貢献活動の一環ですね。ラジコンがね社会貢献になるっていうところをちょっと一つ見せてですね、ラジコンのこの名前をどんどん上げていこうかなと思ったんですけど、はい、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。あ、毎朝上からコース見るんですけど、こんなに路面のラインがはっきりとくっきりと見えるのは今日が初めてです。ようやくコースに慣れてきたのかもしれないです。あと調子がいいと思います。あのレーサーですか、オフィシャルですか？いや僕も本当にいつも気持ちはレーサーなので、やっぱレースってすごい大変じゃないですか。戦うことってやっぱ忘れない。聞いてませんけど。質問に答えてください。そうそう、レーサー、レーサーじゃないですか。なんかね、今回タイヤのマーキングが新しいシステムを使うので、やっぱ運営の方すごい大変になるだろうから、俺はもうレースに集中できないなって言ってオフィシャルの方で宣伝するわって言ってたんですよ。僕レーサーなのに、この人よろしくお願いします。5回ぐらい来てます。自分レーサーなんで。じゃあ予選は上位で残るのは間違いないです。それは時の運ですね。
いやー、やってくれるね。もうやっぱりこの気合の量違いますよね。見てくださいよ、だってまだタイヤホイールにもつけてないのにもう入ってますよ、タイヤウォーマーに。すごくないですか。すごいっすよね。すげえ、やっぱ熱い。たかし君はやることは違うよな。何でも熱いわ。彼は昔ザッパーと呼ばれていて、まあ今もそうか、バッテリーをザップドするのが得意だったんですけど、今回は彼にバッテリーの充電、放電担当してもらってます。彼が充電するとめちゃめちゃパワーが出ます。ありがとうございます。よろしくお願いします。こちらこそお願いします。横浜たけしさん優勝期待してます。優勝させてください。よろしくお願いします。1回目ハイサイドしたやつにしようか。そうですね。あと1回目の中古じゃないですか、うん、タイヤがちょっと柔らかくなってるから、うん、だからいつものやり方が来ると思うので、うん、新品だからもっと食わせていかないと、うんうん、長めあこれ長め短めです。路面が削れていくんじゃないですか、なんか美味しいところが。でもなんかね、引っ張ろうとすごい効くんですよ、はいはい、タイヤが、はいはい、ゴムが伸びきったんです、ゴムにぬるぬるしてる。さっきさ、話した、さっきも話したんですよ。あれいいです。メインタイヤみたいなですけど、決勝はあれでいけると思うんですけど、路面温度が上がってこないと使えない。そうだね、はい、今は低いんで、今鳴らしだけやってます。ああ今でも200くらい、はい、俺も最初に200くらい用意どう。3人はちょっと日中でないと無理みたいです。で今路面温度が16度ぐらいなんで、16度ではちょっと、低すぎるんで28でいけると。これが落ちそうなんですか。開会式。ここの店長。本日は総長より参加いただきましてありがとうございます。明くんのお父さんです。おはようございます。おはようございます。本当に朝早くからそして たくさんの、方にエントリーしていただきありがとうございます。皆様に、出していただいた、総合、参加費の中から。東海テレビの愛の鈴の方に、3000円ずつ、チャリティーを、させていただいてます。本当にありがとうございます。明日の東海テレビの、重役が来て、贈呈式をさせていただきます。例年通り、たくさんの、スポンサー、そして協賛各社、それからこの大会を運営に、協力してくれた方のおかげで、こうやって盛大に、大会が開かれることになりました。メーカーさん もですね、非常に頑張っていただいて、最新の車がずらっと、商品として揃ってます。ほぼ各社最新の20とついた、車があります、ぜひ、今日はですね賞金レースになりますので、そこを、楽しむ方もいると思いますけども、ぜひ、最後で、ね、抽選会まで、楽しんでいただけたらなと、いうふうに思います。まあ、皆さん楽しく、私がわがままを言ってここで楽しませていただける分、還元ということで大会を主催させていただいてますので、ぜひ楽しんでください。あとまあ、そうですね、今日ゆるぎくんが毎年、賞金首として参加してくれてたんですけど、今日ちょっと参加できないので、彼が今日ランダムに、順位を書いてくれます。明日、そ
その順位を開いて、その順位の方が賞金くんとなりますので、よろしくお願いします。あとは賞金首はですね、田崎くんが賞金首になってます。彼の入ったヒートの優勝者は3万円の賞金が与えられます。それからやっぱ、彼のところもそうです。あと、岩瀬と山崎、両名からも、協賛をいただいてます。で13位に5万円、22位に5万円、34位に5万円と、この辺も、賞金がかかっておりますので、ぜひ、狙ってほしいなというふうに思います。まあ、とにかく2日間、大変でしょうけども、楽しんでいただけるようによろしくお願いします。はい、ありがとうございました。楽しみたいです。楽しんでいきましょう。なかなかいい雰囲気で始まりました。壁さんの表示が違う場合があります。これはレコーダーが違いますので、カツカツレースなんですけど、壁さんの方の表示です。ですので、楽しく皆さんやってもらえそうなので、いいイベントになると思います。で今日喋っていただけるのは、応答する場合があります。大丈夫です。クレームは一切受け付けません。よろしくお願いします。煽りますのでよろしくお願いします。潰しますんでよろしくお願いします。重量です。1300、ノーマルの方は1300ですので、1300以上、腰が1個ついてるので 50g ですね。1350、1400となります。僕は腰が1個なんで1350、出走前 50g がハンディです。電圧チェックを受けております。電圧チェックは 8.4V、 8.4V 以上ですと、放電機で放電してもらいます。その場合ぶつかった場合は、チャリティーです。山本さん1万円ぐらいですか？いや、それは1万円です。今日タイヤ、明日ともう5セットと決められてるので、もしタイヤ温存したい人は、去年までは3分走ると言ってましたけど、止めてもらって結構ですけども、チャリティしてください。やばい、あるんや。チャリティ。あと質問ある方。はい、2つあります。はい、レース中に車検はできますか？自分のヒートの出走中に車検はできますか？どういう車検ですか？電圧チェックですよね。電圧チェックはだから前のヒートが始まったりします。で、自分の出走のヒートが始まってるんだけれども、そこからでもまだ車検できます。3分の間に。それはいいです。はい、次に車検の後にウォーマーは使えますか？車検の後にウォーマーは、車検エリアでウォーマー使ってください。はい、車検エリアでやってください。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、聞き忘れた。まあいいや、練習できんのかなと思って、ヒート感で聞いてないや。まあいいや。まだタイヤだらけですよ、顔。もういいよ、何もしてくれよ。俺は俺のスタイル、これが解くのよと言いますよね。久しぶりのレースなんで、変な緊張がありますね。いい時はこの緊張感を集中力にこう変えられるんですけど、それがうまくいくかどうかわからないですね。ただ緊張してるのはいいと思います。あとは震えたりしなければいいんですけどね。あと4つ、調子いいです。良さそう、うまく走れそうです。ただ1回目最終ヒントだけ、1回目参加スタートなんですね。なので僕2番スタートで、1番の車をの後からスタートするんですけど、ちょっとアクシデントが怖いですね。前半の数周ゆっくり走れないので、タイム稼ぎ時なので、ゆっくり走ると後ろから来るんで、1周目からフルで行くんですけど、前の車とぶつからないかどうかが心配ですね。それだけ、それだけです。1回目はI'm not afraid of the dark.
硬かったですね。次はもうちょっと抑えていきます。ちょっと重くない、泣いてます。泣いた。重い感じ。重いっていうか、路面温度が高い感じ。フルーツペレッシュ、フロントが逃げて30分あるんで、ここで練習できるんだったらそれやってみたいな。曲がるやつで、30秒から1分の間で味付けで、これね、さっきまで練習とかで入ったとか、ずっと出ないから、ウキャルジョンが出たからもうやめといたみたいな。全然行くなの、レストランとして変わっていいの。さっき下っ端で言うのかな。ラッキー。今のはタイヤのチョイスがうまくいきましたね。1回目は柔らかいタイヤで失敗したので、2回目硬いタイヤ使って路面にうまく合って、ちょっと操縦難しかったんですけど、ちょっと滑るのを抑えながら走ったらうまくいきました。これで1位と4位、このまま次も同じ台でいきます。もう1個のタイヤを鳴らして、今の時間でちょっと振り返りようになっております。1個鳴らし、1個はトリップ材拭き取り。よろしくお願いします。来た。さあ、詳しい投稿です。それなら、鳴らし先で余った時間で、さあ第3ラウンド、いよいよ最終ヒートの時間がやってまいりました。広坂正美、祖父江明夫、佐々木拓磨、坪井雅樹、さあミッキー、そして永田、宇都坊、ボンバー加藤、以上8台の走行になります。それではいきます。最終ヒート第3ラウンドスタート。ここまでのトップは斉藤和也の12秒530。何名抜いてくるのか。ここまでの感じでいくと、路面グリップは1回目2回目より良さそうな感じではあります。さあ明夫、そして広坂正美、どこまでタイム上げてくるか。意外とまだ上がってこない。さあ来ました、なんとボンバー12秒432。さあボンバーがこれトップタイム12秒432。さあ正美が3番手440。さあ坪井雅樹56、間に入ってきた佐々木拓磨545だと拓磨、斉藤和也の下です。1 minute to go。 さあミッキー12秒6161、はちょっと厳しいぞ。宇都坊選手68、永田選手69。来ました、来ました、来ました、レジェンド広坂正美12秒27。トップタイム、トップタイム。さあ広坂、昭夫、ボンバーの順です。拓磨は545、これはなんと斉藤和也の下。
危なかった、アンダーだった。よくタイム出てよかった今の1位ゴールは大きいですね。取れると思わなかった、本当らしい。まあ、みんながこう走り出してコースが慣れた頃に自分行った方が流れに乗って乗れていいかなと思って遅れていこう。どっちみち3分は走れないんで。